つうかさ、低温、高温、塩素、どれが一番効くのかな？まあ塩素が一番でしょうけど、高温と低温は、新規の発電室、いい感じに酸素が回ってきたわ。そろそろこってりパク先生の出番なんだが、遠回りっぽいがそれが正解だろうな。回り道こそ正解ルート、お聞きをどうぞよろしく。政治家みたい。ゆげさばチャンネルへようこそいらしてくださいました視聴者様。マリサさん、なんかさ、どうしたの？いいわけじゃないんだけど、補給でヨーデラーが来ないのよ。あれ、DLC 限定だっけ？海外のまとめを見る限り、違うはずなんだけど、まさかと思うけど、更新前に始めたデータだと出現しないとか？ありえるんだこれが、海外製品だと特に。それはまずい、とはいえやり直しもできないし。詳しく調べてみるわ。頼んだ、すまんね。液体用宇宙っぽい配管完成。おいゴミクズ野郎。ゴミクズですけど。そう、肛門談義で変な自信をつけたな。まあこれについてはやっとかんとどもならん。何しろ最大気圧の妨害で水素の電気分解が阻害されてるからな。汚染酸素を生み出すゴンゲを宇宙にぽい。これについてはほぼに手先の行動だ。酸素を押し込むために汚染酸素を除去する、至極まっとう。少し行く末を見てみようか。ここに着地します。おお、見事な宇宙陶器。こんなにスペースいらなかったな。そうね、縮めておきましょうか。いや、使い道がないし、このままで良いだろう。ちなみにここの株は、ジェットスーツ用の着脱スペースの予定です。当分先の話だな。これであらゆる場所の不要水分が除去できるわね。やりすぎ注意。とはいえ水分も塩水も、汚染水も供給源を確保しているからやりすぎもないと思うけれども。はい、そうっすね。虚無になっている。なんかさ、冷え冷え汚染水に、ヘドロの殺菌をお願いしたんだけど。良いんじゃないの？つうかさ、低温、高温、塩素、どれが一番効くのかな？まあ塩素が一番でしょうけど、高温と低温は、普通に考えれば高温よな。温度帯にもよるのでは？というと？ 100 度と絶対0度でも違うでしょうってお話。それはそうだろうけど、熱量は同じにしないとフェアじゃないのでは？殺菌のフェアとは？どうせなら、よし来た。今週の、自由研究の、コーナー。今回は趣向を変えまして、コロニーからの実況生中継でお送りいたします。このようなものをご用意しました。塩素、高温酸素、低温酸素か。液体は？液体もないとあかんやろこれ。レイムさん。これなら文句あるねクソ野郎が。誰がクソ野郎か。まあ条件は満たしてるかな。それでは行ってみましょう。試合開始。さあ早速、高温の水からアプローチ。続いて低温の水も行った温度の遷移が気になりますねマリサさん。そうですねレイムさん。おっとここで酸素エリアにも隊員が駆けつけた。掘っております。時間的にもほぼラグなしと見て良いでしょう。そして早速病原菌レイヤーで観察だ。これは高温の酸素か、55万という数字が見て取れます。低温の酸素は、なんだこれは、5万近い数値です。なんかもうすでにおかしいのでは？いや待ってください。低温の酸素のヘドロの様子が、早くも3万5000程度に低下している。しかし塩素は元気いっぱいですが、殺菌の速度が速い。そして待ってください。これは低温の水でしょうか。1万程度になっています。どんどんと下がっている。これはどうしたことか？そして高温の水も下がっています。5000程度です。予想と全く違った展開です。慌ててヘドロの重量を確認していますが、92キロで一定です。全くもって予想と違う展開です。どうしてこうなった？これでは勝負がついてしまうぞ。高温の水はすでに2000終わっています。しかし見づらい実況ですねこいつは。タイマーを仕込んで単品で観察すべきでした。念のため、ノーカットでお送りします。早送り推奨です。まだ試合は続いていますが、総評に移りましょう。いや予想と全く違った展開に興奮を隠しきれません。なぜこのような結果になったのでしょうか？正直に言わせていただけば、実験の精度がそもそも甘いかと思われますね。本来なら以前、宇宙の吸引力を測る際に用いた自動化タイマーを使って計測すべきでしたね。なるほど、それは反省点ですね。それから液体ドアの形状に違いがあるのもよろしくなかった。そうですね。あとは周辺を真空化する必要もありましたね。それだけでもかなり、温度の遷移に変化が見られたでしょう。おっとすでに高温の水は虫の息ですね。75にまで低下しています。そのようですね。
あとは、未確認ですが菌の活性化を促す温度帯があるかもしれません。現実ですとお弁当なんかは25度から35度が危険とされていますね。手元の愛読書、やっぱりお昼はお弁当より抜粋です。1991年4月1日初版、藤井の友社、発行。さあもはや試合終了と見てよいでしょう。高温の水は10程度まで来ています。ちなみですけどこっからが遅いんですよね。まあ割合で動かすとこうなるという良い例ですね。高温の酸素はなんかこれ増えてません。低温の酸素はもうダメぽなんですけど。全体を見ると相当に意味のわからない結果になりそうですね。塩素もどうやら60程度になったようです。おっと高温の水はもう3まで来ています。低温の水も同様ですね。これはもう良いでしょう。試合終了です。いやーわけがわからないですねレイムさん。まったくですマリサさん。まとめてみましょう。こうなると思われましたが、こうでした。もう一回言いますけどどうしてこうなった？気体にさらしていると活性化するのですかね？その辺は菌の特性かもしれませんね。それにしても低温酸素の検討とドベの高温酸素がひどすぎる。これはあれですね。暇だったら全ての物質で試したいとこですね。まあ DLC だと放射線による殺菌が便利らしいですから、今更こんなもん深掘りする人もいないでしょうけど。現時点ですでに化石みたいな実験ですからね。いやー、なかなかに楽しい実験だったんじゃないでしょうか。どなたか気になる方がおられましたら検証並びにご報告お願いいたします。以上、今週の自由研究のコーナーでした。お疲れ様です。新規の発電室、いい感じに酸素が回ってきたわ。そろそろこってりパク先生の出番なんだが。卵が増えない。なんか、打算にする方法あったっけ？ないんじゃないの？負荷を促すのなら抱きつきピップシッターさんにお願いするんだが。良いもの食わせてよく休ませるくらいしか。お餅を食べると良いんだっけ？それはおっぱいをたくさん出す民間療法だ。他には、これか、パフとパフプリンスを同居させるとこってりが出やすいって。じゃあ専用の産卵室でも作るしか。遠回りっぽいがそれが正解だろうな。回り道こそ正解ルート、お聞きをどうぞよろしく。政治家みたい。汚染水の水位がだいぶ、下がったわね。これでここを枯らせば、除水池を作り直して脱臭機を置いてほぼ終わりだな。汚染酸素の投棄も順調だし、あとは温度の問題だけね。何しろ電気分解した酸素をそのままスライドさせてるからな。熱帯になりつつある。しかし70度前後ってのは使いにくいわね。スリックスターにも使えないし。いや待てよ。もしかしてもったいないことしてたかも。どうしたの？ピンチャペッパーの水耕農園を作れば一石二鳥だったかも。ふむ、ついでにこってり先生とふさふさスリックスターも放てばさらに便利だったかも。惜しいことにどちらも快適温度ではないのが痛いな。いつもの青人参先生よりは可能性を感じるわね。同じことやっててもあれだからな。思いつきでもやってみよう。つうかさ、どうした電卓なんか出して。これが電解装置の酸素出力で。ふむ。ふさふさスリックスターが 20kg の酸素を吸うから、ふさふさだけで酸素を吸い取るには26匹いればよいのかな？さすが見た日見だろスリックスターも。そうかな、いけるくね？けどね。冗談はさておき、ここで驚くべきは電解装置の出力ね。ぶっちゃけ出過ぎなんだよな。でも多分実測値なんでしょう？調べ、なくても化学式見れば2対1じゃないか？あれ、じゃあ違ってる？待ってくれ、これは存在比率だから。重要に直さんとダメなのか。ググってしまえ。あった。9g の水がほぼ 1g の水素と 8g の酸素になるって。じゃあ合ってるのね。まあそんな気はしたけど。科学マニアはツッコミが厳しめだからな。恐ろしい。じゃあ怖い目に遭わないうちに動画を締めましょう。はいよ。ご視聴いただき、誠にありがとうございました。